めっちゃおならが出そう。なぜ突然こんな。リカ、どうかした？大丈夫だ。え？いかん巣に戻るな。皆に洗脳で与えた設定は無邪気な少女なのだから。みんなに心配をかけるわけには。なんかリボンも濡れちゃってませんか？リボン？触覚のことか。まさか機体が溶けつつある。あれ触覚なのか。リカちゃんもどうぞ。ありがとう。なんか千代さん最近生き生きしてるよね。今日明日で治るもんでもないし、普段の言動に比べればおならくらい。そんな風に思われていたのか。この星の文化に溶け込もうと努力してきたというのに。じゃあ